誰だろう。あ、大家さんか。さっきはごめんなさいね。大丈夫そう？煮込みバームクーヘン作れる。煮込みバームクーヘンって何？それは料理ですか？それともスイーツですか？スイーツの原型とどめてますかそれ？煮込みバームクーヘンが気になりすぎてやばい。いや、まさか。ははは。ははは。煮込みバームクーヘン。バームクーヘンを牛乳、砂糖、バニラエッセンス、バナナで煮詰めたす。ガチであんの？あんの？ちなみにさっき調べたけど、それっぽいのは出てきませんでした。わかった。わかった。煮込みバームクーヘン作る。作って、ツイッターに載せる。やります、僕。